こんにちは、山ちゃん食堂です。では今日もいただきます。山ちゃん食堂は今日は何でしょうか。花粉症対策の料理ができてますよね。こちらの方動画説明欄に作り方がありますので皆さんもご覧いただきたいと思います。とっても美味しくね、花粉症対策ができます。そしてここからですね、動画の作り方の本当に細かいことなんですけども3点ほどお伝えしようかなと思います。まずはね、今回花粉症対策ということでお料理の方を作っていただきましたけども、この時期だったらやっぱりね、コロナがいいですよね。コロナウイルス、武漢熱っていうのがありますよね、今流行ってるのが。こちらの方に関心が高いのと、あとは SEO 効果を狙ってですね、コロナウイルス対策に免疫力を上げて、まあ元気になりましょうみたいなお料理の作り方をすると、まあ普段は花粉症対策でいいんですけども、今年に限ってはコロナウイルスっていうキーワードを入れていったり、コロナウイルスと関連付けるような動画がよろしいかと思います。で、2つ目がですね、私気になったのがあれですね、ちょっと調理をするときに、見間違だったらすいません、エプロンをされてないのかなと思ったんですよ。やっぱりエプロンした方がね、なんとなく動画を見ながらでも雰囲気が出ますんで、やった方がいいかなというふうな気はします。といってもね、私もね、お料理動画上げるときにエプロンしてないことが多いんですけどもねまあ本当に細かいことですすいません。で、もう1点目なんですけども、食材を入れる順番がありますよね。食材を入れながらなんでこの順番で入れるのかっていう解説があると、お料理番組らしくなるかなというふうに感じます。でも全体的にはね、もう本当に言うことがないぐらいいい動画になってますし、 BGM も本当に雰囲気出てますしね、おしゃれビルも上手だと思うんですよ。で、動画全体に清潔感もありますしね、ものすごく調理器具を丁寧にされてるんだなというふうに思います。あとはですね、リンクをどういうふうに拡散していくかです。 YouTube っていうのは動画を上げれば勝手に、ね、再生数が伸びるんじゃなくて、作った動画をその URL リンクをコピーペーストしてあっちこっちに拡散をしていかなくてはならないんですよ。で、もちろんね、動画を見た方がこれは他の人に広めようっていうぐらいいい動画だったら、その方が、視聴者さんがね、勝手にシェアしてくれてたくさんの再生数を誇ることができるんですけども、まだそうではないなと。視聴者さんは見てはくれるけども、拡散するまでは魅力がまだないかなと思ったら、自分でいろんなところに拡散していくしかないんですよね。 Twitter とか Facebook のような SNS みたいなね、でブログで書いたりとか、相互リンクを貼ったりとか、こういうことで、動画っていうのを育てていってみてはいかがでしょうかということでございます。それでは今回は以上です。本当によくできてましたよ。